うん、いい感じね。子供たちと一緒にお絵かきしてきた経験が生きてるみたいで嬉しいわ。さて、この後は例のお祝いの準備だったわね。みんな張り切ってるし、私もしっかりやらなくっちゃ。閉じちゃった時はどうなることかと思いましたが、なんとか挽回できました。あれ、ひょっとしてこれはこれで味に。あ、いけません、閉じをしないのが一番ですよ。でもうまくいってよかったです。できました。あやねちゃんに筆の動かし方を聞いたからよく書けたはず。ううん、よく書けました。でも不思議だな、うまくいくともっとできるはずって思えてくる。うん、もっと頑張ろう。私の誕生日ケーキ？そうだよ、お誕生日おめでとう。お兄ちゃんに教わって作ったんだ。喜んでもらえたら嬉しいな。すっごく嬉しいよ、くるみとみんなと、それにお兄ちゃんと。私の大切な人に囲まれて本当に幸せだな。みんな改めてこれからもよろしくね。できた。どうかな、くるみ、筆使いが大胆すぎるかな。そんなことないよ、あやねちゃん、すっごく元気が出てくるような絵で私は大好きだよ。そうね、のびのびとした描き方で見ていて気持ちいいわ。とってもあやねらしいわね。みんなよく描けてます。私のドジで台無しにしちゃいそうで不安になってきました。もしそうなってもまた描き直せばいいんだから、スズメも好きに描いちゃおう。このケーキ、それに飾り付けは、皆様、私のためにこのような、なんとお礼を申し上げれば。私たちはみんな同じ食卓を囲む家族なんだから、大事な家族の特別な日をお祝いするのは当然のことよ。改めてお誕生日おめでとう、コッコロさん。シェフィー様、ペコリーヌ様にキャル様、それに主様も、本当に本当にありがとうございます。皆様と一緒に今日という日をこのような形で迎えられて、私は本当に過保物でございますね。こうして皆様と一緒に絵を描くというのもまた楽しいものでございますね。そうね、慣れないせいもあって緊張しちゃうけど、コッコロさんやみんなが一緒だと落ち着いて楽しくやれる気がするわ。一人よりみんなの方が落ち着いて楽しく過ごせるか。私たちが囲む食卓と一緒ってことかしらね。キャルちゃんの言う通りです。やばいですね。本当に皆様と美食殿の仲間でいられて幸せです。
さて、一仕事終えた後は美味しいご飯にいたしましょう。うん、いい感じね。美食殿のみんなと一緒に絵を描いて刺激を受けたのが良かったのかも。この調子でもっと上手に描けるようになってみんなをびっくりさせたいわね。最近少し絵柄が変わってきた気がするわね。なんだか美食殿のみんなに影響されてるような。まああんまり悪い気はしないけど、いろんな絵が描けるってことだもん。たまにはあいつらに感謝しなくちゃね。よーし、今日もいい感じで描けました。描き始めてから結構経ちましたね。皆さんの絵で壁がもうこんなに賑やかに、素敵なものが出来上がる予感でいっぱいです。なるほど、こういう描き方もあるんですね。あなたの絵のアドバイス、参考になりました。ありがとうございます。例の皆さんも喜んでいます。また、よろしくお願いしますね。プリン、プリン、プリンが食べたいな。描くだけでお前がご褒美のプリンをくれるなんて、とっても楽な仕事なの。これならいくらでもやってやるな。チャンネル登録、高評価もお願いします。